ファールドリーダーの各セクションですね、セクションの通し方を説明します。ここまで最初に巻いてきて何巻きかします。その後は青いピンですかね、青いピン、まあ、青いピンを通まで、持っていって、ここ上からでも下からでもいいです。まあ、下からの方がやりやすいのかなっていう感じは。と、ループのところをクロスさせると、できたループのところをクロスさせる、そしてそれをで持っていくと、でできたループのところでクロスさせる。次に、次のところまで持っていって、ここも同じくクロス。この作業結構ちょっと慣れてきたりなんかするとですね、クロスさせたつもりでここへ持ってったり、あるいはこれ一本だけクロスさせると、そういうミスが私の場合多いんですね。でここちょっと見ていただきましょうか。こんな感じでクロスしています。ちょっと止めておきますね。でこれは、ちょっと1本残した、例えば4本とか5本とかこう重なってる部分、そこで1本だけ残したとしましょう。そしたらどうなるかと言いますと、きちっとやっていないと、いざねじる時になるとこれにテンションがかかっていませんので、ここがこんな感じブルブルってなります。というかうまくねじれないですね。もうね、ここが変な伸び方をしますね。こんなになって伸びたりなんかしますので、うまくできないと思います。で、まあそうなった時はですね、まあ戻しても構わないんですが、もう戻す余裕がないぐらい先に進んでいたとしたらですね、スレッド うまく見つけられたからですよ、スレッドをかけていただいて、これで応急処置はできると思います。出来上がりがここのところにですね、結び目1個のコブができるとは思いますが、使ってるのにしょうがないレベルになると思います。これ全部ほどくわけにいかないですよね、最終的に発見したときに。まあ、そんなところが注意点になります。どの辺だった、この辺だったで、次のセクションこちら側まで折り返します。それでこちらに持っていきます。これで1回転半になりますね。ここも1回転半、もちろんそうで、ここでクロスさせて、あ
やりにくいったらあれしない。こうやって言えばクロスさせるんですね。一回。ここ二回になるんですかね。で、パッドの方に伸ばしていくわけなんですが、あ、ちょっと光っちゃってんなこれ。ね。で、こちらを組むのが終わりまして、夜段階になりますね。寄ります。寄るとですね、この寄りがある程度、まあここである程度張っているんでそれほどいかないんですが、こちら側にもかかってきます。こちら側にもですね、これちょっと張っているんであまりかかっていないんですけど、かかっていきます。それで、こちら側の方にもかかってきます。で、こちらが300回ほど寄ったと。で、次、あの下側ですね。下側の寄りをですね、同じく、こちらで300回ほど寄りますよと。でも、まあ、なかなか300回にはならないんですよね。まあ、250回だったよと。でもですね、こうやっておくといざ酔った時にで最終的になんとなくこんな感じでちょっと動かすんですけれども、同じ寄りになると、寄り数が同じになるんですね。それで、長さの調整で、それで、まあ、ここら辺先端部分の一番先の方の長さが若干変わってくるとは思うんですが、寄りの方は一緒になると。でこのままこう寄れていきますよと。そうするとファールドリーダーが、完成した時のですね、寄りが非常に綺麗、どちらかがこう浮いたような感じで寄れたりはしません。ですので私の場合は、ここをフリーにした、そんな感じで組んでいきます。でこの辺までね、回します。もうちょいですかね。ファールドリーダーの、エンド処理ですかね。
ループトゥーループで私使っているので、エンドにループを作りたいと思います。ループの大きさ、ループの大きさの倍程度のところ、そこですね、そこにこれなんていうんですかね、あ、幹の針ですよね、それを編み機の針を割って通します。それで先ほど撚ったループエンドを拾います。よいしょ、これで拾えたのかな、まだかな、拾って抜きます、抜きますね。そしてできた大きな愛、これを引っ掛けます。で抜いていきます。と愛ができます。これを同じくどのくらいの愛、このくらいの愛ですかねを作りたいなならば、そこのところに、これがちょっとね細いですからね難しいですけど、あ、せっかく拾ったのに、こんなジグマッチングっていうか、あれを作ったんで、まあ画鋲を接着剤で留めただけですけどね、そんなのがあると便利です。で同じく、拾って。抜きます。抜いたら、大きな愛ですね、これを引っ掛けて手前に抜きます。そうするとうん、愛ができます。まあ結び目もありませんし、若干作るのがね軸が必要だったり、こんなこれでもよく売ってますからね、なんていうかちょっと分かりませんけど、この小さいのがあれば簡単に作れますので、これでそうですねガイドへの引っかかりっていうんですか、それも軽減されます。かなりなくなりますね、スムースに出てきますし、ファイトの時ですかね、魚をかけた時にそこで引っかかるということが少なくなると思います。うん、ちっちゃい方もうまくいきましたね。今回はもっと時間がかかることの方が多いです。まあ試してみてください。